はようございます、りょうしょうです。今日は今ね、インド時間8時過ぎでございます。日本時間午前11時30分過ぎですね。今日もたくさんのヤギさんがいらっしゃいます。首にね、紐巻いてますね。こっちも相変わらず、まあ、ちょっとゴミがまだ溜まってますね。さあ、もう帰るまで数日となりました。寂しさが込み上げてきます。まあその中で、また朝ごはんを食べていきたいと思います。日本ではいただきますというね、言葉がありますね。これは大変いい言葉だと思います。いただきます、ごちそうさまでした。やっぱりね、こう日本、海外の方にもね、聞かれることがございます。なんか食べる前に言うことあるのかということで、いただきますというと、どういう意味なんだということで、まあもちろん様々な意味を含むとは思うんですけれども、私はよくね、美味しい美味しくない、好き嫌いというではなくて、しっかりとその野菜も含めた命を食べると、美味しく、しっかりと食べるっていうね、そのことをね、ずっと説明をしておりますね。だから、まあ、日本は残さない文化でございます。残さないっていうことも言ったりもしておりますけれども、で、まあ、こちらの方だと、まあ、インドの方とか、あとは、まあ、仏教徒の方ですね。まあ、もちろんそれぞれ異なっておりますけれども、前も話したかな。まあ、チベットの方でしたら、特にお坊さんとかはですね、やはりこのお茶を飲む前とかに、供養するっていうことをされます。短いお勤めを唱えて、で、その例えばお茶の器でしたら、ちょっと持ち上げると言いましょうか、まあ、もうそういうことをして、私たちがこう例えばお仏壇とか仏様とかご先祖様にお供えをするっていうことですね。そういうことを普段のお茶を飲むときとかからもされているのは大変印象的でございました。いただきますももちろん素晴らしいんですけども、そうやってね、お仏壇とか、ね、そういう時だけに供養するとか、お供え物をするんじゃなくて、常にね、そういうことを目の前に物としてじゃない時にするっていうのはね、すごく大切だなと思いましたね。ピタジがいますね、今日は。ナマステピタジ、ハイセン。アジアブカバッチャナヒン。バッチャリトロルゲ。トロルゲ。アリスポンゲアムトロルゲナ。アッチャティ。ハマージェット。ティキティキティ。あのね。で、今お父さん、子供さんどうしたのって聞いたら、なんかトイレ行きたいから、トイレに行ったって。家ちゃんへ。イエチャヒ。おい、トラサ、カムキジ。おはようございます。グモニン。せっかくなので、焼いてるのね。で、オイル欲しいかって聞いてくれましたね。久しぶりのお父さんでした。で、トイレ行きたいから、ちょっと変わってくれっていうので、今変わったらしいですね。で、今日のご飯はこちらでございます。この2つは一緒ですね。落ちた。トマトと。トマトとジャガイモは変わりません。でこれは今日は売りの日ですね。売りとチャナ豆、あ、いいですね、チャナ豆の日ですね、はい、大好きなチャナ豆の日です。いやー、できた。でやっぱりね、このみんなまだテスト期間ですので、ここにもテストの、ね、カードが置いてありますね。あ、息子来た息子登場でございます。すごい、だからもうトイレ行ったおかげで久々にお父さんと、ね、会うことができてよかった。よし、さあ今はね、向こうのアルパラタのね、焼き上がりを待っております。で、まあ、焼き当たり、アルパラタどんなんですかって聞かれますけども、中にね、じゃがいもが挟んであります。周りはね、全粒粉の生地ですね。で、ちょっとじゃがいもと、まあ、ちょっとカレー味のじゃがいもが挟んであって、で、まあ、少しチーとかも入っておりますね。
で最後は強力な火で焼き上げていきます。ピタジェね。やっぱお父さん迫力が違いますね。お父さん全部ね、もうちゃんとこれをあげてください。ダニヤは受け騙して。ダニヤはダニヤは。じゃあ、お父さんやっぱね、お父さんよく知ってるので本当にありがたいですね。いろいろとちゃんと指示してちゃんとしろと言って帰っていきました。よし。さあ今日のご飯でございます。今日はこんな形でございます、まあ、いつもと変わらずアールパラタでじゃがいもで、今日茶豆とウリですね、ウリの日でございます。で、はい、トマトのチャツニ、これは変わらないですね。で今日はチリがない日でございます。さあ食べていきましょう。さあ食べていきましょう。アールパラタ熱い、あー出来たて、熱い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 、あつつつつつつつ。で、これじゃがいもと、今日は何です？これ何入ってるかな？なんか青菜っぽいのが入ってますね。よいしょ。おいしい。出来たてなのでホクホク、周りサクサク、最高です。で、どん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 ね、学生さんがね、ご飯を食べに来てますね、よいしょ。お、今日はね辛め、ここに結構赤いのが浮いてると思いますけども、辛いやつですね。今日は辛め、暑いからかな、結構ね食べてる時に水分取らないですかって聞かれる時ありますけども、いや生野菜これがね重要ですね。サクサク、美味しい。で、じゃがいももちょっと1個は大きいので潰して食べていきます。取るの忘れて食べてました。1枚半、1枚ちょっと食べてしまいました。美味しい、いや美味しい。今日はね、まあ辛めですね。で、茶の豆がやっぱりありますので歯ごたえとこの豆の味が良くする。でちょっと売りがありますから、みずみずしさっていうのがプラスされますね。でもちょっと辛め、この油が浮いてるようにね、ラー油みたいなのが分かるだと思いますけども、辛めですね。でも暑くなってきてるので、本当今でももうね、前の人ね半袖ですけれども、本当にね暖かくなってきておりますので、昼間ね、今も本当にもう暖かいので、やっぱちょっと辛めの方がね嬉しいですね。美味しい。本当にね、どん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 バイクで、若い子たちが通っていったり歩いて通っていきます。ちょっと前まではねこういう光景はなかったんですけれども、本当にね一気にシーズンが終わって、なんか日常に戻ったなという感じがありますね。周りの外国人の方はね、ここはもうほとんどいない状態です。はい、食べ終わりました。美味しかった。もうこれもあと数回と思うと、大変寂しいです。今日はね、先ほど申しましたように辛さが辛めでございました。チリなくてもね十分な感じですね。でまあ茶豆の、私の好きなね茶豆の日で、やっぱりこうカリカリっとね豆の味と食感は最高でした。でやっぱり売りだったので、今日はなんかね口の中にこうみずみずしさっていうのも残っていきますね。水分って言いましょうかね。美味しかった。さあ帰っていきましょう。さあ食べ終わりました。美味しかったです。さあ
ということで100ルピー払って帰っていきたいと思います。今日はお釣りは大丈夫そうですね。何人かいらっしゃいましたので、はい、60ルピー帰ってきましたので40ルピーでございました。美味しかった、いい匂い。今日はね、出来たてだったので良かったですね。でちょっとなんとなく今日はチャイを飲みたい気分なので、チャイを一杯飲んでいきたいと思います。エクチャイ、あ、マッチピニピニ。さあ、ちょっとチャイを一杯ね、飲んでいきたいと思います。チャイあのチャイ頼んだけどね、お母さんが今自分がチャイ飲んでて、まあちょっと待てと、ゆっくり今飲んでから作るみたいな感じでしたね。この辺もザ・インドっていう感じでございますね、うん、でも本当にいつも先払いですか後払いですかと言われますけども、あの、まあ、大体私は後払いが多いですけど、先払いする人もいます。あ、チャイできてたよいしょ、ちょっと待ってね、はい、Thank you。 よいしょ。まあ、昼間というか、昼間はね、本当今南インドの方々が多くて、あの賑やかで、生配信の時とかもそうですね、スタート地点がすごくここなので賑やかだと思いますけども、朝はもうこんなのどかな光景が広がっていて、みんな井戸端会議をしておりますね。でそこでね、情報交換もね、皆さんしたりもしますね。前掃除してる方がいらっしゃいます。本当にああいう方が増えたので、本当に道端もね、綺麗になりましたね、うん、で昨日はね、政府のなんて言うんでしょう、ミーティングじゃないな、カンファレンスに来てくださいっていうのがありまして行ってきまして、まあ、今ね、あのガンジス川を綺麗にするプロジェクトと、まあ、やっぱり水大切ですからね、ガンジス川とか、ここでしたらニランジャナ川っていうのがありますけども、そういう、まあ、川を大切にしていきましょうプロジェクトっていうのが今始まっていて、それの説明が行われましたね。ナマミガンガだったかな、なんかそういうプロジェクト名として、綺麗な、ね、映像を見せてくださったりとか、まあ、政治家の方々がね、こうしていくんだっていう、ね、強い演説をされておられましたね。あの演説の力強さはすごいですね。身振り手振りでまっすぐ前を向いて話して、でそしてやっぱ途中でね、こう力が入るところでは、あの聞いてる側もね、こう拍手が起こるんですよね。あの辺はね、あ、すごい説得力があるなと思いながら聞いておりました、うん、で初めと最後に国歌斉唱があるですよね、うん、でこの国歌斉唱の時はもちろん立たないといけないんですけども、まあ初めに国歌斉唱があって、で終わりにもね、国歌斉唱があったんですけども、その時にね、政治家の方が歌い始めようとしたら、君たちと、まあ、国歌斉唱の時に立ってる時に腕を組んでいる人がいると、もしくは前で手と手を、ね、組み合わせている人もいると、うん、あの何でしょう、 前で、いや、どういえばいいのかな、まあ、手と手を、ね、こう組むっていうんですか、持つっていうんですかね、そうしている人がいると、それは、ね、国歌斉唱の時に良くないんだと。国歌斉唱の時はちゃんと、ね、両手をグーにして、両側に手をまっすぐにして立つもんだったって言ってね、やり直しがございました。お、すごいなと思いながら見ておりましたけれども、さあ飲み終わりました。美味しかったです。ちょうどね、ここよく日が当たるので、まあ、日を当たりながらゆっくりと朝のね、時間を過ごしておりました。最高のカフェでございます、オープンカフェね。さあ、じゃあ10ルピー払って帰っていきたいと思います。ナマステマタジーダニャワダニャワ。さあ帰っていきましょう。さあ、あと数回でこのご飯ともまた一旦お別れでございます。まあよくね、コメントで日本にも欲しいなって聞きますけども、まさにね、私もそんな気持ちでございますね。はい、これは政治家の方の車かな。よし、よいしょ。さあ、今日も一日始まっていきます。まあ、美味しいご飯も食べて、そしてお父さんとも今日は会えましたので、いいスタートでございます。
まあ本当ね、あと私もここ数回しか喋ることができませんし、生配信もねあと数回でしばらくはね街歩きの配信はできなくなりますけども、まあ、ぜひぜひ皆さん、その数回を見ていただけたらと思いますし、もしくはあの過去のね動画も見ていただけたら嬉しいなと思っております。さあということで、最近ねこの電動のね、車椅子ができておりますね。あのこのお母さんがねこの方が乗っておられますけど、もうこれ電動なんですよ、後ろにバッテリー積んでね。最近新しいのも出てまいりました。今まで手こぎでよくねあの動いてるの見たことあると思うんですけども、さあということで今回のね動画を見てくださってありがとうございます。また次の動画でねお会いいたしましょう。よかったらね、いいねボタンもしくは高評価ボタンもしくは初めての方はチャンネル登録ねよろしくお願いいたします。ということでまた次の動画でお会いいたしましょう。見てくださってありがとうございました。さよなら。